お疲れちゃんです。ラットです。というわけで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですね、新環境になりましたと、まあ、いうところで、エリババね、使っていきたいなと思います。こいつがね、強化されてしまいましたね。いい話なのか、悲しい話なのか、こう、際なところですけど。まあでも結構流行るんじゃないかなというぐらい、まあ、肌感悪くないですね。で、この、まあ、陸ゴリ押しデッキですかね。まあ、陸デッキで、エリババになった方がちょっとね、使われてますと。で、ハンターがエレキだったり、ハンターだったりという感じかな。まあ、なんかハンターの方が、バルーンとかに対してちょっと戦いやすい。まあ、そんな感じでね、今日これやっていけたらいいかなと思います。さあ、エリババを、わざわざ乾燥させたいと思います。で、歩くのがですね、まあ、走るのが超遅くなってます。この後見てもらえればわかるんですけど、まあ、それによって、まあいいのかな、どうなんだろう。こういう陸デッキだったら、まあ橋前エリババが早く歩いてくれた方がいいんですけども、まあなんか、エリババ主体としないジャイとかゴレとかに、もしエリババが入ってきたとしたら、まあ、なんかゆっくりな方がカウンターとかにも繋がりますし、まあ、ゴレの後ろにエリババがついたりだとか、まあ、なんかね、すごいなんか便利なカードになっちゃった気がしますよ、これ。よいしょ、さあ。というわけで、これエリババで回収しようかな。で、エリババとね、まあ、ヒースピの相性がこれはまたいいんですよね、これ。あ、待って。あ、ちっちゃった。まあまあ、で、エリババが、こう、カウンターする逆サイとかを攻めると、相手もまたこう、守んないといけないね、大変ですよね。さあ、エリババね。一発が、まあ、高い。で、攻撃、殴るのもちょっと早くなったというような感じで、まあ、ボコボコに今されちゃいましたね。あれって。あれって感じなんですけど、いや、マジで、今度こっからなんでね、ぜひ。ちょっと待ってください。いとババが強い。で、今回の相手は、親衛隊ザッピーババ。ちょっと待って、ちょっと待って。俺の陸デッキに対して、超陸大量に入れたよっていうようなデッキになってますね、相手も。これ、ムート壊れるんじゃねえかな。ああ、そんな感じがしましたね。いや、ハンターがもったいないかな。いや、あれは始まり言うので、いきます。レディゴーンからの、ピピピ。いやー、いいですね。さあ、相手は、マジアチャホバー、親衛隊、ザッピーババ。もう、見るかねに、ファイボー、枯渇デッキ、というような感じですね。さあ。というわけで、まあまあ、なんか、エリババ守ってカウンターぶっぱとかで勝てそうな気もしますね。で、エリババなんですけど、セパーでも便利ですね。歩くの遅いんで、ね、様子見とかにセパして、あー、親衛隊セパには勝てねえか。まあ、セパしてね、セパして。とりあえず待ちます。よいしょ。で、相手ファイブを持ってたんで、まあ、僕のこのマジアチャはファイブ打たれる手でね。さあ、打たれる。で、まあ、どっちかに、わあ、これね。これ、しんどいっすよね。単純に。この僕のデッキからして単純にしんどいっていう。で、やば、待って待って、おられる、バカバカバカ。これでもカウンターですね。いや、どっちかに、ババだな。真ん中ババとか。いや、そんな。いや、これは今、ババサイト。なので逆サイぶっぱしないとちょっとやばいですね、逆に。で、親衛隊ザッピーババアしか陸がないと思うので、ここちょっと言うのまで追加してあげてね。オッケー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 。一本取られたものの、一本取りましたよと。で、なんだこれまたムートに帰らねえか、あいつら。よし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 。まあ、悪なしという感じですかね。ちょっとホバとマジアチャがね、すごい厄介なんですけども。これ、しっかり守りからいけば、全然いけますね。よいしょ。さあ、エリババでね、エリババでカウンターするか迷うな、これ。ちょっとまだね、エリババのね、本当の強さを発揮できてない気がするんですよ、僕は。よいしょ。いやー、ムート回復させてあげればよかったな。まあまあまあ、でもこれ、まあ、エリババで回収してあげて、で、ヒースピをね、しっかり添えてあげて、いやー、来るぞ。で、ババ防衛の、ババワンチャンね、ゴリ押しでもいいんですけど、まあ、一回ステイかな。親衛隊かもしれないですね、ここは。うん。で、まあ、ファイブ打たれていい側にマジアチャ出して、相手のね、あいつが、そう、ハンターが、で、ホバーです。ホバーがすごい厄介ですね。うわ、やば、ホバ読み。いや、でも、いや、残った。よいしょ。さあ、セパって、回復してあげて、いや、これ来ましたね。さあ、カウンタータイムでございます。エリババ?そっち行っちゃう?エリババ?こいつなんか、ああ、こっち行く、こっち行く。なんか自由人ですね。さすがに自由人すぎてちょっとやばいな。で、親衛隊される。待って。親衛隊きついな。あ、でも、有能が2体いるな。なんなら。
謎に。いや、これ来たんですね。ここで、ババ？いや、ババ来るから逆サイブップします。いや、ファイブだった。あ、でも使った。走れ、リババ。歩くの遅くなったけど。いや、マイル火力が高い。タワー折るの早。危ねえ。ちょっとね、走るの遅くはなってるものの、HP、攻撃力、攻撃速度が全てが優秀になってるんで。ああ。まあ、ちょっとね。もっとね、エリババで、綺麗にエリババで行きたいですね。よろしく。いやでも、エリババ対決とか増えたら嫌ですよね。普通にじゃあエリババに強いニットってなったら、まあなんか墓石とかも地味に強化されましたけど、まあなんか墓石とか、まああとはなんだろうな、盾の戦士とかですかね、最近。いやでもどうだろう。殴るスピードが落ちたので、盾戦とかはもしかしたら今後増えるかもしれないですね。またスケラのメタにも強くて、まあ陸行きにもなるバルキリーとかがもう、今後もしかしたら増えるかもしれませんと。よいしょ。よいしょ。これヒースピで。神のヒースピで。コウモリ全部消して。今回相手はあれっすね。めっちゃ速い。回転速いやつだ。クエイクホグだ。平均コスト 2.6 のクエイクホグですかね。結構前に流行ってたやつだ。多分。これ、クエイクウッドで多分処理されちゃうんですよ。マジアチャ。ぽいですね。ぽい香りしてますね。これ多分ウッドは来ると思うんで逆サイブップします。あれでもミニペがいるな。あれごめんなさい、このヤンキーすぎたかもしれない攻めが。いや、と見せかけて、って、いや、ヒースピで回復。いや、うまい。いいのかこれは。いや、まあですね。まあまあでしたね。いや、エリババードホグマ持っちゃえばワンチャン完封できるのかな。どうなんでしょうね。ホグに対してとかユニットたちに対してどんぐらいの防衛力を誇るのかっていうのが、まあね、まあジャイとか、ゴレは光栄がすごいいるんでわかんないですけど、ジャイとかに対してめっちゃ強そうですね、リババ。さあ、来い。ホグライダー来い。これまあウッドされる逆サイいきまーす。ウッドともう一枚いりますね。いや、はい、これ、あ、これ。いや、コウモリ来るよな。ヒースピまで。あはー、めっちゃいいウッドされた。まあ。エリババ、え、もう一発。いや、ミニペほぼ瀕死ですからね。これマジアチャがね、クエイクウッドで処理されちゃうので、基本的になんか端前から出していきたい感はありますね。これ。そうですね。まあ、こっちはユニットが多いんでね、ユニットぶっぱで、なんとかいけたらいいかなと思います。よいしょ。で、ロケホーも嫌だな。とりあえずね、待ちます。で、まあこれミニペア来てるんでエリババ合わせてあげます。よいしょ。さあ、でヒースピでちゃんと回復してあげて、このエリババをで、これにまあコウモリとかで対応してくる。オーケーオーケーオーケー、いいで、なんならもう一回エリババ行きたいですけどね。僕はここでコスト上がればもう一回行けたんですけども、ちょっと足りないですね。いや、なんならやばくね、あのミリノクルエリババが前よりも HP が上がってるので、タワー、マジ殴るようになりましたね。ミリ残りのくせに。よいしょ。さあ、で、ちょっとエリババ一丁。ウッド裂いたので、これヒースピ追加で、ワンチャンゴリ押しぶっぱできねえかな、これ。ワンチャンありますよね。いや、でも。いや、これ、殴るんじゃね？あいつら。一発？ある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 。あ、惜しい。いや、やばい。なんか生存時間が伸びた前より。前より害悪になってやがる、あいつ。よいしょ。まあもうここまで来たら、ホグを超刺されない限りは負けないので、しっかりエリババで防衛だったりだとか、あ、マジでなんなら射抜いてる。よいしょ。さあ。まあ守りつつも攻めていってね。いやー、このハンターの前にエリババつけてーなー、マジで。いやー。あ、入ってる。まあ、ナイスというようなね。まあデッキパワーがもともとあって、何が、前まで何だったっけ？ゴーストか？前までゴーストだった枠がエリババになったのかな。このデッキちょっと流行ってましたね、ちょっと前に。何だったか忘れた。多分ゴーストかな。圧倒的強くなってる。さあ、よろしく。てなわけでね、エリババね、面白いですね。世界大会とかでエリババとか使えたらめっちゃ面白いですけどね、マジで。でもそれが冗談抜きであり得る環境ですね、今は。よいしょ。さあ、
今回言ってはスケバレインドなのでメガナイトコカツとかのね可能性がすごいありますね。よいしょ。まあそうなると僕のマジアチャが処理されないのでマジアチャプラスエリババやっとけばなんとかなるんじゃねえって。お相手めっちゃ攻めてくるな、やば。まあコウモリをねハンターでいいで、このメガナイト系がめっちゃしんどい、めっちゃしんどいけど、メガナイト、あメガナイトは受けれなかったけど、まあしゃーなしかな。でこのインドをこっちの方に、やばい、インド、インド危ねえ。いや痛すぎ、このインドラがやばい。しかもなんならザップされる、あこれザップされたら終わる。危ねえ、間に合わなかったなあれは。いやーまあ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 、相手はメガナイトなので、まあでもこっちも陸がいっぱいあるのでね、前半ここをタワーおられなかったらマジでかいですね。あともうだってディガー拾いまくってエリババでね、カウンターエリババチンパンするだけですかね僕としては。よしいけるぞいけるぞ。とりあえずエリババセパをするかどうかまず悩んでしまったとりあえずまあハンターでいいや。よいしょ。でマジアチャーとかハンターは基本的に延命して延命してですかね。よいしょ。ここはまあディガー飛んできたらエリババでね封じます。防衛エリババ。さあこれなんか悩むなこの地味に悩みますね。この受けヒースピで回復させてあげて、まあタルババで耐えて、よいしょよいしょよいしょ、まあ、僕が攻めを通さないといけないんだよね、これはね。あいいコウモリが、コウモリがいて、いやでもオッケーオッケー、相手がねメガナイトを攻めで使った後なんでね。よいしょ。でこれヒースピまで添えてあげて、よいしょ、いやいい。でなんならどっちかに攻めてもいいんで、セパエリババ間に合えばしたかったけど、一回防衛します、一回耐えます。よいしょ。で右側をね警戒して いけますよ。でなんならこれこっちに、まあ、ユニット出したいからな。端前逆再工場とかもちょっと狙っていきたいですね。やるっすね、これ。いや、これめっちゃいい形。これムートンがうざくて、この、あれも受けないといけないんでね。いや、これ、来た端前エリババで、あ、待って、溶かせないかも。エリババ踏まれた、エリババ踏まれた、バカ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 、いや、回復した、来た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 、エリババチンパン。いけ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 、これ、絶対止まんないよ。これエリババって HP 高くなってるから一発がでかいんですよこれやばいな、これやばいな、マジで。エリババで守ってヒースピで回復してからのカウンター、いやこういうね、こういう環境になります皆さん、まあ、なのでまあ個人的にはバルキリーがちょっと強いかな。スケラーにも強くて、なんかミニペもちょっと強化されたんですよね。でミニペもまあ増えると、で、まあ、すべてに万能、一旦バルキリーアンパイみたいな。まあ、そんな感じの気もしますね。よいしょ。さあ、という感じでね、エリババで。エリババ動画が増えちゃうわ、みんな。ごめん。YouTube、あれ？あいつ一週間エリババ動画出してるぞってなっちゃうかもしんない。いや、でも、しょうがないっすね。強かったらしょうがない。弱かったらもうあげないですけど、個人的にまだ可能性があるんでね。さあ、いやカウンター来ねえのマジでできえな、エリババ。これちょっとまあ受けてあげて回復しつつね。あ回復できてね、ちょっと下手だったな。さあアイスイズビビナイト遅延スケラですね。さあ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 、遅延スケラだったらまあ陸が薄いのでエリババこれエリババで勝てますよマジで。工場出したらまあゴボリがいるでしょ。で、言うのには、まあ、ナイトとかもいるんですけど、ワンチャンキング起動もされるが、まあまあまあ。やべ！オッケー！危ねえ。これ、あのババ、相手のタワー殴りに間に合いますね。で、マジアチャー、射抜くか悩むな。射抜いてもいいんですけど、カウンターのスケラがちょっと怖いですね。さあ、一旦、困った時のエリババセパですよ。よいしょ。で、これ早めに溶かして、よいしょ、つなげてあげてね。いやー、トレネでは金ギドできんのか。タラババ来たらヒースピ。いや、なんなら来る。え来ない。来ない。いやー、俺のヒースピが引かれた。この辺はヒースピもったいないですね。マジで、ヒースピできるだけで今回の対戦勝てそうですからね。ムートヒースピ、ユーノヒースピ、エリババヒースピね。ヒースピしっかり大事にね、行きましょうと。
まだ始まりパパチンパ守ってカウンターとか相手がこうスキル打ってくる瞬間とかになんかねあれできたらいいんですけどね、始まりパパ逆サイドとか、まあまあまあここは防衛しつつの、まあ、ダメージも通ってるといい感じですね。ナイトとかおぼりがね気持ち厄介ですね、エリババ通すのに。よし、今エリババだな、エリババっていうかあれだな、ごぼりだ、名前が全然出てこなかった。さあ、いやあるぞこれ。だって相手からしたらマジでうざいっすよこの攻め。ワンチャンボーポイも来る、よいしょ。でここで逆も行きつつね、いやーめっちゃいいとるねそれは。いや回復しても遅いか、うわやばいやばいやばい、待ってワンチャン負ける流れがね漂ってきてる。いや待って、皆さん一つ気づいたことある、エリババ出してね、言わないで、それだけは、それだけは言わないで。今から行きます、走れエリババで、エリババに今コスト使ってくれるから逆サイムードで降りか、いやいいこれいい、え待って、お前どこ向いてる、ちょっとお前やばいなあいつ変な方向を向いちゃってたな。よいしょ。さあ、で、これでも、檻を裂いたので、今。いいぞ。いいよ。これがなんなら入るっすね。ガイン。ガイン。よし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 。いい流れ。非常にいい流れですね。で、ベビドラにはハンターぶち当てればいいって感じですかね。いや、こうなってしまえば、まあ、これに、檻を使ってくれ。いやー、いい許容。やばい。ちょっとだけやばい。あ、でも、オッケーオッケーオッケー。これは延命してあげて、あ、ポイズン垂れちゃった。これは、さすがに勝てそう。俺のエリババで最後ちょっとね、勝ちたいですね。さあ、一旦我慢の時。やばい。ちょっといっぱいいるな。これ今スケラ打たれたらめんどくさいので、逆サイコめっちゃ攻めて、オッケーオッケー、スケラちょっと打たせないようにするっていうね。いやエリババいいぞ、プレッシャーの圧がねすごいんですよ。いやでもやべ、カウンターの圧もやべ、え、ちょっと待って、ワンチャン負ける、これちょっとだけやばい、待って、耐えて、僕は耐えればいいので時間稼ぎ。あぶね、危ねさすがに、あ待って、あと20秒もある時間長、いやーちょっと怖いっすよお兄さん、ちょっと怖いっすよ。いけエリババ、いやでもこれしとけばもう時間稼ぎでさすがに勝てましたね。よし、さあてなわけでね、こうまあ対戦相手にやったらエリババもなんか何とも言えない感じではありましたけどいや今後、まあ、どうだろうな、どんぐらい流行るのかですね本当に。まあ強化された直後なんで、まあ、一旦みんな使うんですけど、本当に今後ねどれぐらいエリババが生き残るか次第でね、いろいろ変わってくるかなと思います。というわけでね、ぜひこのエリババリックデッキね、使ってみてくださいというわけで終わりますよ。今日はチャンネル登録、高評価、コメントもねよろしくお願いします。ではお疲れちゃんでした、またね。